はい、ということでおはようございます。本日はですね、3日目かな、ツーリング3日目になります。現在は東京の台東区上野あたりにいます。本日はですね、房総半島にこれから走りに行きたいと思います。なのでですね、これから東京湾アクアラインを走って木更津の方まで抜けていきたいと思います。いや、ちょっとですね、今ガソリンスタンドを探し求めて東京都内をさまよってるんですけどね。いや、全然出てこないんですよね、さっきからこの大通りずっと走ってるんですけど。みんなどこでガソリンを入れてるんだろうな。昨日どっかでチラチラ見たんで、多分走ってたらあるはずなんですけどね。なかなかないぞ、ガソリンスタンドが。でね、芝浦インターから首都高に乗っていきます。いや、もう時間はね、11時15分ぐらいかな。上野10時過ぎぐらいに出発して、かれこれ1時間ぐらいなぜか都心部をさまようというね。なぜでしょうねまあガソリンスタンドを探してさまよってたっていうのはあるんですけど、やっぱり時間かかりますね。都心部を走ると信号も多いし、まあ、今日ゴールデンウィークでね、いつもより都心は車が少ないはずなんですけどね、でもここまで時間がかかってしまうというね。やっぱりこう大都会の都心部はバイクとか車で走るもんじゃないっすね、改めて思いました。まあでもこの首都高は気持ちいいっすね。あー、ここ乗ったら気持ちいいわ。やっぱり何気に僕人生で今初めて首都高を走ってますけれどもね、これも一つの今回のツーリングの目標だった東京湾アクアライン、ここを走れるのがちょっと楽しみですね。はい、ということでね、今ようやく東京湾アクアラインに入ったみたいですね、どうも。あ、これだこれだ、これが東京湾アクアラインやな。結構渋滞してるって今表示が出てましたね。渋滞か、まあ、海ほたるはやっぱせっかくなんで寄っていきたいですけどね。ここが東京湾アクアラインでございます。今日は風もなくて結構走りやすいっすね。多分風強い時だとバイクめっちゃ怖いんじゃないかなと思うんですけどね、この東京湾アクアラインは。あー、ええわ、気持ちいいな、気持ちいいわ、最高。いや、最高っすなこりゃ。いいよいいよ。ちょっと都心での運転でスタートから疲れてましたけど、ここに来て元気が出てきました。いいね、いいですね、いいですね。いや、東京湾アクアラインを走ってるかと思いきやですね、全然走ってなかったですね。しかもなぜか通り過ぎて東京まで戻ってきてしまいました。もうちょっとナビ入れてなかったらようわからんな、マジで首都圏の高速は。迷路やん、ほんま。多すぎて種類が。マジで大変すぎる。どうすりゃいいんだよ、これ。たどり着けません、房総半島まで。もうしんどい。もう東京走りたくないな、やっぱり。もう
いや、迷った挙句やっと入れるわ、東京湾アクアライン。いやー、迷ったおい。こんなに高速乗って迷うこと人生で初めてやな。何回この横浜東京間往復したかと。何回もしてないけど、なぜか無駄に東京と横浜間往復してしまいましたよ。まあ僕が看板を見落としてたのが悪いんですけどね。何はともあれ、やっと東京を抜けて千葉の方に向かうことができます。この先渋滞、どんぐらい渋滞してんのかな。どうなんだろうな。はい、とりあえず海ほたるまで来ました。結構渋滞って書いてあったけど全然でしたね。普通にスイスイと進んできましたね。いろんなちょっと道を間違えたりとか時間のロスが、また予定通り今日も行ってないですけれどもね。まあ仕方ないね、予定通りに行く日なんてないよ、ツーリングで。うい、混んでる。めちゃ混んでる。あ、こっち行っていいって。バイクはいいって。これがバイクの特権。二輪こっ、おお、これが海ホタルね。へえ、何かをするわけでもないですけど、ちょっと寄りましょうか、こっちで。はい、海ホタルでゆっくりしましたんで、木更津方面に再び走っていきたいと思います。海ホタル初めて走りますけどね、川崎から海ホタルまでは全線地下なんですね。で、こっからやっと地上、東京湾の上を走っていくっていうような感じになるんですね。ここ横風強かったら怖そうやな。まあ行ってみましょう。ああ、いいよいいよ、気持ちいいね。あ、風も心地いいわ。今日は強くないからね、風が。いや、強くないっつっても風速7メートルか。まあまあか。まあまあ安全運転で行きましょうね。おうおうおお。やっぱ強いわ、風。強くないっつったけど強いわ、普通に。ここもやっぱ瀬戸大橋と同じように風が強かったら二輪通行止めとかになるんですかね。もうすぐ目の前には木更津が見えております。もうすぐ千葉県の房総半島に入ります。よくわからんけど、とりあえずこの木更津金田っていうインターチェンジかな、ここを降りりゃもう大丈夫でしょう。あー、なんか、あー、すげえな、この辺潮が引いて
砂が出てきてますね。だからあれなんかな、アサリが名産みたいな感じになってたんかな。そういうことなのかな。潮干狩りがめっちゃできるっていう感じなのかね、この辺は。よっしゃ、ということで東京湾アクアラインは終了でございます。こっから房総半島を走って、とりあえず立山の方まで向かっていきたいと思います。とりあえず南の方に行ってたら着くだろうと思ってるんですけどね。まだ、まあナビはいらんでしょう。ナビなしで立山まで走っていきます。はい、海岸線に出てきました。いいっすね。これが立山という街か。